いつも9時には寝ちゃうんだよ。今日だってろくなことにならないと分かっていたのに。いい加減起きなさいよ。綾乃ちゃん、めっちゃ嬉しそうや。もしかして年野さんのこと？いろんな人が。ってお前かよ。電池切れですね。相変わらずすごい寝落ちっぷりだな。